ね、みんなで過ごしてたんですけども、まあ、もうすぐ季節は夏ということで、バトルオブ東京が間もなく始まります。キューブチバトルオブ東京、バトルオブ東京、東京のね、渋谷伝えさんで、ね、現在、うん、超東京拡張店がやってるんですけども、はい、先日みんなで行ったよね。行きました、はい、どうでした？レイヤー楽しかった？昨日終わりました。昨日もそれこそ僕で言うと、うん、バイト先だったの。元々そうだよね、伝えで働いてたのね、はい、はい、あんな空間になるんだと思って。めっちゃかっこいいよね。いや、かっこよかったです。キャラクターとかも本当ね、連日すごいね、お客さんが入ってるということで、いや、すごい。グッズもね、皆さん楽しんで。売り切れました。売り切れたんですか？アクスタとバイトでございます。ありがとうございます。嬉しい、ありがとうございます。そして6月6日からは僕たちアストロ9の衣装展示もあるので、ぜひ皆さんチェックよろしくお願いします。お願いします。さあ、そんなバトルオブ東京なんですけども、現在バトルオブ東京ジュニアエグザイル VS ネオエグザイルの CL プレミアムプラス先行抽選予約受付中でございます、はい、皆さん、受付期間はですね、5月30日木曜日23時までとなりますので、皆さん、会員の皆さん、ぜひお見逃しなくよろしくお願いします。はい、お願いします。あ、お願いいたします。忙しい、お願いいたします。今年はどんなバトルオブ東京になりそうですか、そうちゃん。そうですね、まあ今までのね、こういろんなバトルもありつつも、うん、今回ネオエグザイルが入ってくるんで、はい、いろんなこう新世代の盛り上がりもあるんじゃないかなと。おお、どういうことじゃん。後ろがすごい上手いけど、いや、顔すごいね。バトルオブ東京か、ネオエグザイルみたいな。ネオエグザイルのちょっと色もありつつも、でも僕たちも負けてないぞ。結構ファンタスティックス、今までは後輩な感じだったじゃないですか。そうだよね。それが下がいっぱい来ることによって、僕たちも負けてないぞみたいな。したんですよ。みんなからすると後輩が入ってくる感じになるの。なるんですよね。不思議だね、うん、しかも今回ね、コラボ企画もあるし、そうちゃんもね、クックと一緒にやったりとか。そうですね、バーサス企画ではユセとホクちゃんだっけ、はい、ホクちゃんね、うん、一緒にやる、ね、どうですか、ユセは楽しみですか。めちゃくちゃ楽しみですよ、うん、でも北斗くんは、うん、あのビアピアソータやってるじゃないですか。そうだね、それこそ北斗くんとずっとやりたいなと思って、うん、北斗くんって言ってるんだ。北斗くんです。年上。あ、隣すごい怖い。そう、一個上なんだ。そっかそっか。勝負だ、北ちゃん。よっしゃ、北ちゃんそこ北ちゃん定まんない。いいね。ソータは誰かとバトルするの？僕はヒロトとクック、ヒロトとあのドリームステージですね。おい、ずっと夢と言っていただいてるんで、一緒に曲を歌おうじゃないかと。なっちゃんは？僕はもうシンプルな出場します。出場自分と戦うんだよ。シンプルですよね。己と戦うんだよ。まだパフォーマーがね、何、うん、分かんないの。そうなんですよ。全然分かんない。まだ分かんない。まあでもね、毎年恒例の肩温めとくぐらいしかできないね。そうですね。ダンスオートル企画もね、やるんじゃないですかね、きっとね。やるのかな、うん、皆さん楽しみですか？コメントも拾いますんで、どしどしでもいっぱい来てくんないと頑張れない。そうなんですよね。たくさん来てくんないと。京セラドームでもやりますから、うん、かなり大きな会場なので、揺らしたい。特にね、関西の皆様、機会があったら京セラドーム来てください。よろしくお願いします。あと拡張店のカフェがね、はい、6月6日、6月8日、はい、から大阪で、そうだ、ね、大阪かカフェもやります、うん、ご飯美味しいんですよ、うん、美味しかった、うん、食べたよね、結構ね、食べました、はい、美味しかった、はい、あとドリンク、うん、ドリンクとかね、僕アストロナイン飲んだ。ぜひぜひ。アストロナインうまかったよね。うまかった、うまかった。いろんな味があるもんね、あれね、はい、コラボカフェ、ね、バトルオブ東京の黒いやつだったよ、うん、俺最初絶対黒なんから飲み物だと思って飲んだら、はい、辛いか、はい、甘い、激甘かどっちかを期待してた、はい、真水でした。真水の水ってこと。味ないと思った、混ぜたら味あったんだけど、あ、そう、不思議な感覚でした、ということで皆さん、バトルオブ東京プロジェクト今年も何卒よろしくお願いします。